はい、ウィナーズカップ2日目来ました。はー、早速やっていきたいなと思うんですけれども、その前にお知らせです。4月ですね、24日西弁芸林で春のお祭りやっております。こちら24日13時からですね、特別ステージの方でなんと我々のステージがあります。皆さんぜひ来ていただきたいなと思うんですけども、なぜかと言いますと、さあこちらのなんと素晴らしいユニフォームのプレゼント会がありますので、ぜひ、ね、来ていただけたら最高だと思いますのでね、ウィナーズカップの最終日、車券もユニフォームもゲットしちゃいましょうということで、よろしくお願いいたします。はい。なので、今日はですね、2日目重傷のですね、負け戦はね、もうかなり荒れるということが分かっておりますので、こちらちょっと一般戦ですね、一般戦ねの方だけに絞っていきまして、人気のラインじゃないラインのワイド4社買いでなっております。完全に逆張りして、後輩手を狙おうじゃないかということですね。はい、オッズと人気じゃないやつの逆張りをするだけでございます。そちらの4社の入ってきそうなやつに絞って買っていきたいなと思います。ただまあどうしてもね、絶対入ってくるんじゃないかなっていう人のところだけは、まあ1個ちょっと買って押さえてるのこれ3つでっていうパターンになるんですけども、基本はもう逆張りでいきないと思います。で、どんな感じになっているんでしょうか？見てください。どうぞ。残り2周回、赤番の標識、2番の佐々木が一旦抑えます。3番手では3番の久米、6番の藤井が中段5番手、藤井が外上がってきています。ジャンで上がった6番の藤井、1番中井、8番青柳が3番手、外懸命に踏み上げてきますが、中井が牽制。4コーナーからまもなく直線コース、メインスタンド前踏み上げる8番車の青柳光輝、7番車塚本を連れています。九州の2人、1番の中井大輔が3番手、そして3番車久米航平のまくり、9番の渡辺を連れています。四国勢一気にまくり切る、久米航平先頭に躍り出て9番渡辺マーク、3番手から切り替える7番車の塚本、まもなく4コーナー直線、先頭3番車の久米航平、9番渡辺が詰め寄ってくる。4コーナーからまもなくホーム、周回残り2周です。800を通過しています。赤番でまず2番の橋本を抑えています。不安が続きまして3番手、4番山根、岩津、岡山コンビがさらに上がってくる。ジャン前で抑えた4番車の山根、600を通過しています。1番青野が3番手、橋本がやや包まれて現在4番手、まもなく4コーナーからホーム、先行4番車山根翔太、3番の岩津を連れています。岡山勢が先手、1番青の7番の渡辺裕太は4番手、5番の野田源一中段5番手、3番手からまくります。1番車の青の青野がまくるが番手、3番車岩津少し車間を空けますが、1番車の青野が2番手まで来る。7番渡辺追走して5番車野田源一3番手、4コーナーから直線です。先頭1番車の青野正弘、7番車が迫ってくる。伺っていきそうです。周回掲示は残り2周800を通過。赤番でまず6番車の近藤隆二が一旦切っています。3番車坂本が上がって現在3番手、インコース5番の阿部正弘、もう一度3番の坂本、坂本がジャンで出まして5番の阿部、8番の金貝、1番の瓜生、九州勢7番の島川、後ろ2番車鳥取が現在続いています。7番の島川が中段を取って最終1コーナーから2コーナーです。先行5番の阿部正弘、そして2番車の鳥取が先に仕掛けて3番手、 E スピードで鳥取が上がってくる。200を通過、先行5番の阿部をまくり切ったのが2番車の鳥取、切り替える8番の金貝、1番車の瓜生が3番手、先頭2番車の鳥取優吾です。